7話、女たちの共演、オラリオ大闘争だにゃ。君たちが噂の名探偵くんだね。その通りにゃ。アニャクロ探偵事務所とはミャーたちのことだにゃ。そうか、今日は君たちに重大な依頼がある。重大な依頼？まさかついに殺人事件の依頼かにゃ。そんな小さな話じゃない。僕が頼みたいのはベル君の浮気調査だ。どこが重大なのにゃ。重大じゃないか。これ以上重大なことがあるかい。ベル君が浮気してるかもしれないんだぞ。男なんてそんなもんだにゃ。ベル君はそんな男の子じゃないぞ。君はベル君の何を知ってるって言うんだい。お尻がどれだけプリッとしているかなら延々と話せるにゃ。何をハレンチなことを言ってるんだ君は。汚らわしい目でベル君を見るんじゃない。実は最近ベル君の様子がおかしくて、僕に隠し事をしてるみたいで、目があったのにそらしたりするんだ。あれは絶対何かあるはずだ。調査してくれよ。なんだかにゃ、地味だし面倒くさいし、やりたくないにゃ。もし真相を突き止めてくれたら、お店のジガマルくん食べ放題にしてあげるから。本当かにゃ。痛い出費だけど構わない、約束する。そういうことなら分かったにゃ。早速明日の朝から尾行を開始するにゃ。やる気出ないにゃ。そんなこと言ってんじゃないにゃ。尾行は大好きだったはずだにゃ。クロエはなんだか元気だにゃ。なんで今回はそんなにやる気があるのにゃ。尾行ってことは後ろからつけるにゃ。あのプリプリお尻が動く様子をずーっと見ていられるにゃ。これこそ至福の尾行だにゃ。クロエ、この際だから言っておくにゃ。おみゃは探偵というものをなめてるにゃん。にゃにょ。そんな動機で尾行を楽しむなんて探偵失格だにゃ。さっきあくびしながら眠いって言ってたのは誰にゃ。うっさいにゃ。とにかくみゃは名探偵になるのが夢なのにゃ。そんなお尻にワクワクしているようでは探偵失格なのにゃ。ああ、アーニャさん、クロエさんも。ほんにゃにゃ、白髪頭、どこから現れたにゃ。いや、ホームから出たら大きな声がしたから覗いてみたんですけど。ほんにゃんと。自分の大声でバレるなんて探偵失格だにゃ。うっさいにゃ。あ、そうだ、もしよかったらなんですけど、この後付き合ってくれませんか。付き合う。実はプレゼントを買いに行きたいんですけど、どういうのがいいのかわからなくて。プレゼントにゃ。はい、できれば女の人の意見が聞きたくて、一緒に選んでもらってもいいですか。もちろんにゃ。いくらでも付き合うにゃ。よかった、じゃあ行きましょう。大通りのお店を回ろうかと思ってるんですよ。これは疑惑もまんざらじゃないってことかにゃ。ふーん。